酒は飲んでも飲まれるなって心がウキウキするような、今回は中村くんの好きなものばかりを並べてみた。おつの煮込みにスズメの愛よ、それを思ってくれる人。ドレミファソラシドソカ。おお、よくできたじゃないか。ありがとうございます。酒は飲んでも飲まれるなってことを覚えてきなさい。でも夜は酒がないと眠られへんよな。ほんまやな。そんな時はな、心がウキウキするようなことを考えるといいんだ。次のページを開けて。なんだこれは。私のお気に入り、うん、中村達郎編。今回は中村くんの好きなものばかりを並べてみた。中村くんはご存知の通り、この町内一のケチ。あ、いや、ドケチ。いや、節約家なんだ。節約のいい勉強になるぞ。酒場に100円のビール、値引きのシールに無料の漬物、量が多くて安いもの、みんな達郎のお気に入り。ぼたもち、焼きもち、お金もち、お袋と池袋と九州木の袋、見返りなしにくれるもの、中村のこと詳しいね。だって今日の町会に乗ってたからな。ほんまかいな。これから眠れない時は中村君のことを思い出して、もう酔っ払って蘇我駅には行かないようにしなさい。はい。でもなんだかだんだん音楽は楽しくなってきたな。ほんまやな。そろそろそういう頃だと思っていた。では次のページを開いて。え？サウンドオブ煙突？なんだそれは。お前や。
営業は必須。